はい、どうもこんばんは、小林隆史でございます。はい、今日は映画の紹介していきたいと思いますけどもね、今日は、Netflix のオリジナル作品でアーク時の牢獄という映画を見ましたね。まあループものっていうんですかね、タイムリープっていうのかな、同じ日とか同じ時間がこう何度も何度も何度も繰り返しちゃう映画、そういう系の映画って結構あるじゃないですか。それのまあ一つなんですけどもね、かなり、ループに特化した物語だと言っていいと思います。で、Netflix オリジナルなんですけどもね、だからと言ってもいいけど、知ってる俳優が全然いない感じの映画でございました。で、まずはあらすじから言ってみたいと思います。世界最後のエネルギー供給源をめぐり、企業と主権国家が戦いを繰り広げる近未来、まあ、そういう設定です。若き技術者のレントンとハンナは、戦争終結に結びつくかもしれない実験的な新エネルギー技術を救おうと試みます。この説明ちょっとややこしいな。ところがその技術がタイムループを作り出し、二人は自宅にいるところを集団に襲われる瞬間を何度も繰り返したし体験する羽目に、タイムループを打ち破り、そこから生きて抜け出す方法とは、というね、まあ今あらすじ読んだんですけども、あらすじの通りにその話が進んでいくって感じはしないんですよね。こうループものなんで、日常のループみたいなのが始まったのかなと思ってたら、そのだんだんこれがどういう世界でどういう設定でどんなお話でこの人たちの人間関係は何なのかっていうのが徐々に徐々にこう一皮一皮分かっていく、向けていくみたいな、そんな作品でございますね。はい、興味ある方は見てみてください。この後はネタバレです。はい、というわけで皆さん、チャンネル登録高評価などよろしくお願いいたします。小林隆史でした。はい、ネタバレですけどもね、なんかね、もう舞台が、まあ、小さい住居兼研究室みたいな場所なんですよね。それでほとんどこの映画、まあ、実はこの小屋の中だけで展開するような感じなんですよね。で、このタイムリープっていうか、こう繰り返し繰り返しってやっていく。だいたいね、バッと目が覚める、ベッドで目が覚める、隣に女の子がいる、で 何時っていうのも同じ、時刻を打っていて、そこにドバーンって3人ぐらいのなんかテロリストみたいなのがガーッと来て、捕まって連れてかれて縛られて、なんかそういう展開がなんかね、死ぬたびにもう一度そこに戻るみたいな感じで何度も何度も繰り返すですよね。このタイムリープをこう繰り返しているうちに、もう誰が味方で誰が裏切り者かっていうこの真相がね、もう1点2点3点4点5点6点とこうどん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 でん返しを繰り返すような、そんなね映画です。だから最初見てる人はこう、これどういう関係の人でどういう場所で全然分かんないとこからスタートするんですね。そのうちにだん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 分かってくると。で、そのさらに外にあるこの世界、この地球は今どんな状態になっていてって、あらすじだと最初に言っちゃってたけど、あんなの全然分かってこないわけ。だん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 じわじわ、あ、そういうエネルギーが、企業とテロリストがみたいなのがだんだん分かってくるんですけどね。まあこういう、まあ、なんすか、小さな世界舞台を描いてて大きな世界観を描くって映画って割と好きだと思うんだけど、僕もだよね。この映画にはね、その世界観の部分にはそんなにワクワク感が俺は個人的になかったのかな。そこにこう迫るものがあんまりなかったんですけどもね、ただ人間関係のそのどんでん返しの部分みたいな方が世界観よりも面白く見えて、そういうところが面白かった、好きでしたね。で、まあその外の世界に関してはこういう世界なんですよっていうのを、まあ説明されたみたいな感じだったんでね。はい、こういうループを起こすその装置があって、それがアークっていう装置なんですけども、これがね、要するにこの世界にとってこの装置がどんな意味を持つのかっていうのが、もう一つこう実感としてピンとこないみたいなところがあったのかもしれないですけどね。まあただ密室もののどんでん返しものの映画として普通に楽しめましたと、そんなような感じでございました。そんなわけでね、まあループものが好きな人とか、あとはそういうどんでん返しみたいなものが、まあちょっと楽しめるみたいな映画が好きだったらぜひ見てみてください。Netflix のオリジナルなんでね。はい、というわけでまたお会いしましょう。バイバイ。はい、というわけでチャンネル登録、高評価などよろしくお願いします。あと投げ銭したくなったら概要欄の方にリンク貼ってありますのでよろしくお願いします。小林隆史でした。